人間将棋は太閤秀吉が関白秀次を相手に伏見城で家来を将棋の駒として将棋の野試合を楽しんだという故事に倣い、山形県天童市で1956年から行われている伝統行事。そんな人間将棋が姫路市で5年ぶりに開催されます。世界文化遺産国宝姫路城のお膝元で繰り広げるダイナミックな対局、いざ開戦です。人間将棋姫路の陣は11月2日と3日に姫路城三の丸広場で開かれる予定でしたが、2日はあいにくの雨のため白露小中学校に会場を移して行われました。郡司官兵衛がこの町を今の形に盛り上げ、戦国武将が活躍したこの地で人間将棋があるということに意を決して行っております。特別ゲストには将棋親善大使の鶴野武さんを迎え、谷川浩司17世名人をはじめとする棋士の皆さんと将棋をテーマにトークを繰り広げました。うちの息子も今小学校2年生なんですけど、お風呂で真ん中に蓋をお風呂場に置いてそこで刺すんですよ。なんかそういう親子のコミュニケーションとしてもすごく将棋っていいですし、で悔しくて泣くんですよ、また息子が。負けた時の悔しさもそうだし、勝った時には相手の気持ちが分かるっていう、この辺のなんかこう、気持ちを読み合うっていうのは将棋しかないかなと思うんですよね。最後に将棋あるあるをコンビニでお買い物をしてお金出す時についこうパチって100円玉をこう僕だけですかね。あれは多分みんな棋士全員あると思います。そうですね、たまに裏返したりしてね、マジでね。鶴野武さんと服部慎一郎六段による対局。その隣では対局の解説も行われました。結果は服部慎一郎六段が勝利しました。人間将棋が姫路で開催されるのが今回で6回目ということなんですが、どのような目的で開催されているんでしょうか。はい、人間将棋姫路の陣は、本氏ゆかりの戦国武将黒田官兵衛の人は殺さず生かして使うという思想と、世界遺産である国宝姫路城の PR、 そういったところから結びつけて人間将棋を行っております。また人間将棋を通じて若年層、若い方やお子さんたちを中心に将棋文化の普及ということも合わせて目的としております。こちらでは子ども将棋大会も開かれています。みんな真剣です。将棋指してて楽しいなって思うことは、詰ますとき気持ちいいときとか勝つのが楽しい。そっか、目標はある？初段。初段、緊張しない？あ、結構緊張しますね。それどうやって練習して乗り越えてるんですか？詰将棋とかそういう棋譜並べとか、そういうの親ととかお兄ちゃんとかとして勉強して、そうですね、大会に行ってます。ご家族も将棋が好きなんですね。はい、弟もこの大会に出させていただいてます。まあ将棋のどこが楽しいかなんですけど、将棋は老若男女関係なく対局できるので、でそこがすごい楽しいなと思います。でチェスとかは、持ち駒ルールないけど、将棋は持ち駒ルールありだから、そういうところが奥深い。奥深いか、そっか。将棋での目標を教えてください。まあ初段以上かな。そっか、すぐ慣れそうですか？はい、千駄ヶ谷の将棋道場で1級なので。おお、すごい。じゃあ頑張ってくださいね。はい。日本将棋連盟によるグッズ販売も盛況でした。おすすめは？そう、やっぱりセンスですかね。棋士が記号された商品はよく出てます。はい、やっぱり今ですと藤井
これは米人っていう方っていうのが入った扇子なんですけども、やっぱり一本一本コレクションしてる方もいらっしゃるみたいで、はい、まあ、将棋連盟が100周年ということで、こちらの記念のボールペン、これがちゃんと、はい、将棋の形をしているんですね、はい、そうです、かわいい、はい、いよいよ人間将棋が始まります。登場したのは妻と息子の喧嘩を仲裁する黒田官兵衛。人は生かして使うものじゃ。こたびの白黒、人間将棋にて決着をつけようではないか。人間将棋でございますか。こたびは人間将棋で対局を行うのは長谷川女流二段と大島女流二段です。そして登場したのは事前募集で集まった駒役の中学生たち。姫路市立神南中学校、増田慎さん。かっこいいですね。甲冑着てどうですか。そうですね、やっぱりずっしりとくる重さというか、あと兜もなんかなかなかに重いですし、まあ、これだけあったら、まあ、敵の攻撃から もう身を守れるんじゃないかなと思います。初めての甲冑で王将ですね。はい、すごくもうめっちゃかっこよくて、もうこれからするの将棋するのが楽しみです。甲冑をつけると気持ちって何か変わりました。自分がかっこよくなったって思い込む感じになります。人間将棋でどんなことを楽しみにされていますか。いやー、目立つことですね。目立つこと。じゃあ本番に向けて意気込みをお願いします。絶対に勝ちたいです。はい。そして人間将棋が始まりました。序盤の間にその、15枚以上動かしておきたいかなっていうところですかね。通常の対局では見られない対戦者同士のやり取りも見どころです。つこうと思ってたのにつけないじゃないか。どうしよう。お主ひょっとして強者が動かなくなるのが怖かったのか。やばい、自信がないぞ。やばいわ、ダメか。互いに攻め合う激しい展開です。あ、こうね。お主ビビったな。これ取る。で、これ激しいですね。激しい。これ一番激しいパターン、ね。これはすごいことになります。全部の駒が動きました。エリクリア。そして開始から2時間余りが経ちました。これは痛い手じゃ。結構攻めておる。結構攻められておる。プロ棋士が作った詰将棋クイズも行われました。さあ、3手詰めでしょ、これは。5手詰めになるんですけど、6人に打つと、9四玉が引かれてしまって、詰まない形になるんで、ここは7三角と。限定があるよね。限定が大事なんだね。そういうことか。ここしかなかったんですね。時間で角にいますから、引くしかない。はい、引くしかないんですけど、ここでまた7二角成と。うわぁ。ここは持ってるんですけど、何でも合駒すると8四角成で一手詰めなので取るしかないんですけど、8四角成で次のお手詰めとなります。他にもプロの棋士から直接指導を受けることができる指導対局も行われました。飛車ぶつけるなら、そうですね、1級の幼稚園を通してという意味で言った方が、プロとの対局はいかがでしたか。ドキドキしましたけど楽しめてよかったです。さすがプロだなと感じる教えはありましたか。全体を見てね、逃げ道作りながら攻めていくとか、結局は負けましたけど、実は
今日はどちらからお見えですか？はい、東京からなんです。さすがプロだなと思ったところは、終わった後の感想戦で、あ、こんなこう可能性があったっていうのを次々ともう一瞬のうちに何かこうお話しいただいてびっくりしちゃいました。将棋のどんなところがお好きですか？もういい年なんですけれども、それなりに上達することとか、あと自分の性格が分かるっていうか、攻め方とか守り方ですね。なんか気が小さいなとかって思ったりいっぱいなんかこう知り合いもできて楽しいです。素敵ですね。今日は人間将棋ご覧になっていかがでしたか？いかがでしたか？まあ、嬉しかった。嬉しかった。人間が動くところとか、鶴野武さんと服部六段が対局するところとか。将棋お好きなんですか？はい。将来プロになりたいんですか？はい。頑張れますか？はい、はい、人間将棋姫路の陣、子供から大人まで多くの人が将棋に親しみました。